金が出てきた。いいですね。五円玉がいっちゃう。象牙だ。お、象牙ちゃん。こんにちは、片付けトントンの高橋です。岡本です。開運なんでも片付け団の第2話をお届けいたします。はい、これ全部片付けポイント出しますか。どこやる。じゃあいいよ。どこやるかなと。明確配信を持ってくる。はい、じゃあ僕譜面とりあえず入れていきますか。どうも譜面が多いんだけど。それ任せますね。譜面入れさせてダメ、ダメなの。何だよ。金抜け出さんでください。しょうがないです。じゃあちょっと、金を入れてみます。そこに金があるから。あるから。審判しますよ、私。ダメです。絶対、ね、目指していく方が楽だよ、これ。近道なんかないです。結局なんか、もう、あれこれ考えるよりは。確かに。袋にどんどん入れてた方が。うん、食器棚を運び出すために二人がかりでやっつけます。ハンマーが出てきました。何かで使うかもしれないので取っておきます。素材がわからないものは手で叩いて確認します。陶器だったので船に入れます。チョコレート、ね、抹茶です。もうちょっと難しい。あ、僕は残念ながら賞味期限切れでした。ガムテープで閉じられた扉はフォークの活躍で無事に開きました。蝶つがいが破損していてグラグラだったので先に取り外します。いっぱいになった袋の口を縛り避けておきます。フォークやスプーンは箱にまとめておきます。左のスタッフは上の棚、右のスタッフは下の棚をどんどん片付けていきます。ご依頼主様が撮影機材につまずいてしまいました。ガラス付きの扉は運搬時に危ないし重いので取ってしまいます。先ほどのハンマーが見事に役立ちました。バールにもだな。いっぱいになった袋の口を縛り避けておきます。後から知ったことだけど高かったなっていうのはなんか茶器、骨董品はやっぱ高いのは高いみたいですね。100万とかっていうのを聞いたことあるね。怖いよね。うん、まあ、分からずに捨てちゃいますもんね。だから木箱に入ったようなそういうお茶道具とかを残しとかないと。で木箱に入ってて紐があるじゃないですか、だいたいついてるじゃないですか、木箱のやつって。で紐の色でもうなんか価値が分かれてるみたいな。色で何色ですか。黄色とか金色とか、うん、それは高いです。ちょっと中の色を見てください。中の色もなんか何種類かパターンあるやつとかあって、で何色ですって言ったら、あ何色はあれですって、はい、木箱は残した方がいいということで。あと刀出てくることあるんですよ。刀は鞘の部分が高かったりするみたいです。あれ唾じゃなかったでしたっけ。鞘でしたっけ。あ、唾、この止めてるこの丸いやつね。そういうなんか模様とかなんかね、あるみたいですね。まあ、おもちゃとかもまあまあウルトラマンですよ。あ、ウルトラマンの装備ね。ブリキのおもちゃが高く売れるよって聞いて出たことないんです、ブリキのおもちゃ。やっぱ数が少ないんですかね。うん、鉄砲みたいなやつあったんだよね、一回。鉄砲っていうか、その多分輪ゴム飛ばすやつなんだけど、ブリキでできたいくらつくのか、行こうか。あ、実家の宝探しから欲しいですよね。そうだね、近
かなんか出てきました。ちか金出てきました。金。で、小判じゃなくてインゴット。うん。GP って書いてなかったですか。20g だった。ああ、うん、すごい。あれ1g が今いくら？1万なんぼなんで。あ、そんなに高いんですか。20何万ぐらい。実家の片付けほどお金かかることないですからね。26時間勤務。小判さんがやればでもただただなんじゃ。うん、僕やりましたけど。まあ、業者に頼んでもいいんですけど、移動時間がまず長かったんで、作業自体は多分十何時間ぐらいかなと思うんで、まあ いつもの2日分ぐらい、2日分って言ったら2回分ぐらいの、まあ、そうですね、1時間で、2日そうです、こう貼ったら来ましたね、うん、2日そのとこですか。はいはい、うん、はい、はい、あ、出て何かにつまずいてしまいました。何これ、うう、先ほどつまずいた原因であろうコードは危ないので先に片付けてしまいます。洋室の残り半分を片付けていきます。筒状のボール紙は半分に折り曲げて袋に入れていきます。違和感を感じたのか中身を確認すると鉄製の物差しが入っていました。そのまま折り曲げていたら大変なことになるところでした。再び軽快に折りながら袋に入れていきます。あ、これきてえな。お、おこれ。お、すげえ。三日三。あ、じゃじゃじゃ。通貨サイズとか高橋さん好きそうなカラーで言うんですよ。紫色めっちゃ目立ちますよ。鉄の缶とかね、大きい鉄の缶缶カーが見たいな。缶缶が何なんだろう、あんまり変わらない。気を取り直して可燃を袋詰めします。袋の口を縛り飛び出します。箱の中身も確認しながら分別していきます。リビングを担当していたスタッフの一人が応援に来ました。段ボールは後で袋に入れやすいように開いたり異物を取り除いて避けておきます。いっぱいになった袋の口を縛り運び出します。段ボールや金属類は一旦弾き雑紙と可燃に絞ってどんどん片付けていきます。こちらのスタッフも雑紙と可燃を中心にどんどん袋に詰めていきます。先ほど弾いておいた段ボールを折りたたみながら袋詰めしていきます。アングルチェンジ。大きめのマットですが、ぴったりと袋に収まりました。
ワーでいきます、全部。え、本当にパワーでいきます？何？え、いや、何っぽいのか。あー、と思って。ちょっと、重たい。わざわざ重たくする必要が。ワイズの凝り方で。部屋に貯めておいた可燃や不燃をどんどん運び出していきます。銅線がきれいに片付いたので、2人で食器棚を運び出します。アングルチェーンジ。袋に収まらないサイズの絨毯はガムテープでぐるぐる巻きにして運び出します。次回はいよいよ完結編、スッキリビフォーアフターをお楽しみに。愛知県で片付けにお困りの方は片付けトントンにお任せください。お見積もりは無料です。お電話でのお問い合わせは 0120-947-479 まで。受付時間は朝8時から夜8時です。またホームページや公式 LINE からもお問い合わせいただきます。ご連絡お待ちしております。